来い、一瞬で型をつけてやる。こいつがスーパーサイヤ人4だ。本気の力受け止めてみろ。この程度で俺を倒せるとでも？そうこなくちゃな。スーパーサイヤ人4の力見せてやる。派手に暴れてやろうぜ。楽しませてくれるんだろうな。ファイナルフラー！メガネいけ！この新しい力耐えられるかな？